さあゆかりん、今回は原点回帰してサイドオプスをやっていくで。あかねさんも原点回帰して昔のように玄関で靴を脱いでから入ってきてくださいよ。安心してください、履いてますよ。あ、よかった。で、全然良くないですよ。毎度毎度掃除するだけじゃ。本編始まるざますよ。ちなみに今回は家でしたが、緊張どもを回収しに行くで。鳥の捕獲から子供の世話まで、ほんとボスは大変ですね。って誰ですかこの人。最近入隊した田中くんです。いや、最近入隊したのはグリーンさんですよ。あれ、せやったっけ。まあ田中でええやろ。てそうじゃなくて、ボスはどこに行ったんですか。ボスは MGO のユニークキャラで出番が増えて予約が取れませんでした。予約制だったんですか。受付に聞いたら使用できるのが田中くんしかおらんって、しゃーなし田中くんにしたんや。不憫ですな。てなわけで出撃や、パパッと回収したるで。パイロットさん、この人ボスじゃないですぞ。まあ明細をソロにしたから間違えちゃったんやろな。あ、視聴者の人も見間違えてるかもしれんな。これは配慮不足やった。本当に申し訳ない。んなわけあるか。というか田中さんには申し訳ないですが、一般の兵士で任務が務まるんですかね。ゆかりくん、大事なところを見落としているよ。田中くんの装備を見たまえ。そういえば上半身裸じゃない。そう、これにより防御力は通常の3倍。すごい。さらに裏地のモコモコによりあったかさ4倍。逆に熱い。そしてお腹が守られることにより任務終了後ポンポンが痛くなる確率が 99.9% ダウンや。なんだって。これはもうボスそのものと言っても過言ではないのではなかろうか。それはないですな。それはなかったか。さて目的地に着いたし、いつものやつやっていくで。無能、こちらも無能。確か DD のお散歩係と遊び相手が足らんかったから回収しとこか。遊び相手、血まみれになる予感しかしないですね。 DD は頭のいいワンコやから、元敵とはいえそこまでやらんやろ。どう見てもあれは狼じゃないかとの声も寄せられていますが。メガネを叩き割って差し上げろ。つうわけでちょっと前に出まして、ポイポポイポポポイ、ワンダウン、ツーダウン、スリーダウンや。そして何やら車の音がしますね。ピザでも頼んでたんちゃう。それでは出てきたところを見計らいまして、必殺のダンボールスライディング、そして必殺ダンボール投げからのダンボールフィンガーでフィニッシュや。ちょいちょいダンボール関係なかったですよね。いややな、こういうのは気分とノリでやるもんやん。あ、なんかごめんなさい。つうわけでフルトンしていこか。ポイッチョ、さらにポイッチョ。さあ喋れ。はい、ご苦労様。お空へ行ってらっしゃい。さて、まずいことが判明いたした。どうしたんです。ガキンチョが割とめんどくさい位置におる。ああなるほど。つうわけでここからは慎重かつ大胆に攻めていこうと思います。それでダンボールですか。ステルスの基本やで。そんな基本があってハマるか。つうか扉開かへんのやけど。ドアノブひねらなきゃ開くわけないでしょ。それもそやったわ。これは失礼いたした。つうわけでお邪魔するで。玄関あたりは制圧したから、さっさと2階まで移動や。これダンボール装備する意味あるんですか。気分や、気分。さあ別の部屋の扉の前まで来たな。敵さんわんさかいるんでしょうね。ちょこっと覗いてみようか。おりますな。いますね。しかもこれバレたな。ここはパスちゃん2号で切り抜けるしかないな。パスちゃん2号信頼しすぎじゃないですかね。まあ見てろって明治ブルガリアヨーグルト。流行らない。流行れ。安心と信頼のパスちゃん2号ならどうにかしてくれるはずや。どうせまたいつもみたいに近づいて CQC するんでしょ。だってそれが一番手っ取り早いやん。さあ何はともあれ準備完了や。いつでもかかってこいや。おっと、早速1名様ご来店やな。ああ、中身はおっさんだというのに。さあガッチポしたら眠らせたるからな。おいこれパスちゃんじゃね。マジだパスちゃんやんけ。あかん、二人に増え。おいマジかよパスちゃん。どこどこ。お前まだ両面にも見せろよ。本物だ。サインもらおうぜ。サインならサイン書いてくれるってよ。サインくれるんですか。聞こえねえよ。お前ら警備中だろ。よっしゃ、かほんかよパスちゃん。天使かよ。お前らすか邪魔や。やったー。あいマシンでもいいわ。あーもううっさいねんお前ら。これでも食らって全員寝とけ。自分で呼んどいて。この仕打ちで4人来るとか聞いてないし、彼らもパスちゃん来るとか聞いてなかったでしょうね。あーなんかもうめんどくさくなってきたわ。突撃して全員おねんねさせたろ。あ、結局こうなってしまうのか。お前も床とキスしとけ。必殺ダンボールフィンガーからのダンボールナックル。もうダンボールついてたら何でもいいんですね。そしてガキンチョ回収じゃ。う、苦しい、痛い。安心せえ、助けに来たで。あなたはボスじゃない。誰だこいつ。大だや我慢しろ。あ、はい。でも助かりました、ありがとうございます。まったく、次家でしたらお尻ペンペンやからな。ごめんなさい。あれ、あんまり怒っていないんですね。当たり前やん、うちの心は海のごとく広いんやで。ああ、はい、そうですか。さ、車に乗り、ヘリのとこまでドライブやで。やったー、ドライブだ、ドライブ。まあうちは乗らへんけどな。ちょっとめちゃくちゃ怒ってるじゃないですか。いややな、ちょっとカチンと来ただけやで。まあ次家でして捕まってお迎えに来させたら、車の荷台に乗せて蛇行運転の刑やな。うわ、
地味にきついやつだ。そいじゃあ、馬でヘリのとこまで移動しまして、晩ご飯を確保しまして、食べられそうなお肉は出荷よ。食べないで残してください。ペコ、世の中な弱肉強食なんやで。村茶りも到着したし、任務はおしまいやな。さて、こっからはちょこっとお知らせや。毎週金曜に動画上げとったけど、ちょっとやめるわ。え、なんでまた急に。いや、秋はやりたいゲームが多いからな。体が何個あっても足りるわ。うわ、とってもめたい発言、ありがとうございます。良きに計らえ。てなわけで今後ともよろしくな。ご視聴ありがとうございました。